紳士王国堂々完成。我が輩、誰かに見せたくてたまらない。これは参ったな。焼くべき藁が多すぎる。おお、義昭様、先ほどの御陣は敵でございますだよ。なんと趣味の悪い影武者があんなにも。我が輩の超素敵紳士王国に早速攻め込む者が。極秘に進めていた人類皆ヒゲ紳士計画が漏れたのかね。ではタダで返すわけにはいきますまいだね。その通り。この素晴らしい超絶素敵紳士王国をしっかり自慢して世に広めてもらおうじゃないか。さて、恐れるな。敵も我が輩のようにズルが得意なだけだよ。必ずや勝てる、勝てる、勝てるのだ。衣装のためだったら時間稼ぎでも何でもするぜ。諸君、しっかり身代わりになりたまえよ。お任せくだされ。つけひげが取れた。もっといいひげつけておけば。行くなよ。打ち漏らしは俺たちが何とかするんだ。おお、まこと鮮やかな陣取り働き。風魔に任せておきたいところだが仕方ないな。紳士は紳士に心身を鍛え、紳士を得てこそ紳士でござる。倒れるまでが紳士です。わかっただと。君の目的はこの源泉茶葉だね。良い夢を。俺が無敵になっている夢だった。お前の指揮能力、まだまだ無敵の俺には程遠い。ヒラグモも嫌がるのでね。無敵、素敵、素敵、無敵。よし、今日も完璧だ。俺が脇役？その冗談は実に無敵。叫びすぎて息が切れていても俺は無敵。敵軍はクリアシューテ歯がみしておるでしょうな。よくねえからこそ槍の振るいがいがあるってもんだ。この戦、勝てますぞ。大
体調には気をつけろよ。この無敵との約束だぞ。認めないとも。目にゴミが入ったのだ。野生の敵対象が飛び出してきた。共有にはおたしなみたまえ。紳士は永久に不滅。近所の小僧に勝るとも劣らぬその腕前、やるな。ケイトではさえずり合いにすらならなかったな。戦も楽じゃないね。火の音、死の音、いささか飽きたな。耳にしたいものだ。私を変えるほどの音色。